ると予想される今年10月は猛暑となって前に22年並みに需要が高い電力の余力が中部電力管内を含む西日本全体の 10%、 東日本全体も 6.7%、 6.3% を確保される見通しだとしています。電力会社ごとの余力でも最も少ない関西電力が 3%、 九州電力が 3.1%、 東京電力が 6.7% などとなっていて、各社とも1年前の見通しに比べて改善しています。これは1年前は見込んでいなかった関西電力大井原発の によりますと、ピークになると予想される今年8月は猛暑となった3年前の平成22年並みに需要が伸びた場合でも、電力の余力が中部電力管内を含む西日本全体では 6%、 東日本全体の 6.7%、 全国で 6.3% を確保される見通しだとしています。電力会社ごとの余力でも最も少ない関西電力が 3%、 九州電力が 3.1%、 各社とも1年前の見通しに比べて改善しています。これは
2022年並みに需要が伸びた。中部電力管内を含む西日本全体では 6%、 東日本全体も 6.7%、 全国で 6.3% 確保されています。